特番組むようになったニュースにもなったな。今年はやりません。あれはあれ松本の悪いな。あれはエンターテイナー。週刊文春に伝えられたあんまタコ。これ取るだけだよ。うん。ディレクターに何やってんの？今まで夜中の番組やる今もこれだけど。この手おるからこの人な綺麗なでねで。行こうか。あ、これうちの小が追いかけてる結婚詐欺師や。見てみ。パイロットロソット山崎やね。いや、菅さんですね。あ、ほら。菅さんですね。さっきもなんかポスターで出たし。明日予定あるの大工？あさってはある。明日ない。明後日は車の点検。福井。2日からやってるの？定期点検。2日からやり始めたでしょ。車の点検。開発まで行くの？来る？行かない。何が？いつでもいいよ。10時からやけど。待ってる間暇やで。いいの？明日は絶対に聞いちゃうから。明日？計算がさ、なんか手伝おうか？なんか手伝うことない。ない。飲んでるよね。元旦大好き飲んでる。飲むやろうな。終わったら俺飲むよね。いや、平らの人間は飲むでしょ。飲まないわけ。してもらった人もついだね。虫が帰るまでは帰られる。嘘だ。この時期はまだ個室じゃないやん。ディレクターかなんかかな？ディレクターかな？AD とかあれやろね。こんなん使う。スペシャルの前やろ？スペシャルになる前やろ？こんなおばちゃんが出てくるのに大変だよ。しまってますよ。虎に噛まれた人。虎に噛まれた？あれもやったけど。え？動物園のライオンかわいいかわいいってムツゴロウみたいなことしても噛まれてるの。あげる。俺はムツゴロウじゃないとこっち適応しなくないか。でかっ。ロリ？カタチ。ずっと噛まれちゃう。シャシメイ。奥から遠藤、でここ山崎、浜田、座ってくれるか。ね、プライバシーが全くないですから。座椅子やん。浜田にやれるって怖いよ。うわ。じゃあまあ浜田にやれるこんな時しかない。いやね、今やったらなんか怖くない？でもテレビ番組ではできんの。あ、無理やな。特別番組でしかできんの。無理。
もっちゃいない